番優しい人だと限るわけじゃあるまいし、例えば隣の町ならば隣なりに優しい男はいくらでもいるもんさ。明日も今日も留守なんて見えずく手口使われるほど嫌われたならしょうがない、笑ってあばよと気取ってみるさ。泣かないで泣かないで私の恋心、あの人はあの人はお前に似合わない。後であの人が聞きつけてここまで来て、あいつどんな顔していたと尋ねたなら、割と平気そうな顔してて呆れたねと忘れないで冷たく答えてほしい。明日も今日も留守なんて見えずく手口使われるほど私の恋心、あの人はあの人はお前に似合わない。明日も今日も留守なんて見えずく手口使われるほど嫌われ、泣かないで泣かないで私の恋の頃、あの人はあの人はお前に似合わない。泣かないで泣かないで私の恋心、あの人はあの人はお前に似合わない。